ご視聴ありがとうございます。アイドリング時にはエアコンがほとんど効いてません。渋滞時には暑いんです。少し走り出すと吹き出し口から冷たい風が出るんで、コンプレッサーは大丈夫だと思うんですが、ラジエーターファンのモーターを互換品に変えたんで、ファンの不良も怪しいんですが、それと以前はエアコンオンでアイドリングが少し上がっていたように思いますが、現状はエアコンオンでもアイドリングは変化ありません。エンジンがガクったりはしないんですけど、これもアイドリング時のエアコンの効きが悪い原因じゃないかって思ったんで、 ISCV の状態を確認してみます。去年も ISCV の清掃をしたんですが、念のため新品も買ってたんですよね。これ以上置いててもどこに行ったってことになりそうなんで、汚れてなくっても新品に交換しとこうと思います。エアクリーナーが外れました。こいつは邪魔なんで外しときます。ISCV のカプラーも外して、取り付けボルトの位置を探りにくいんですよね。めっちゃ硬くなってるんですよね。前回締めたんは私ですけどね。このネジの頭潰したら厄介なことに、慎重に慎重に力いっぱい、中でステッピングバルブが突っ張ってる。絶対にこんなに強く締めてないんですけどね。まあ
そんなにトルクはないと思うんですけどね。やっぱりバルブがおかしいんかな。よっ、すげえ汚いですね。右側は新品です。15年も頑張ってきたんで、もういいでしょう。新品使います。EFI のリセットします。合ってるんですかね。EFI 用の 15A のヒューズ外して1分以上待ってから取り付けます。
うん。うふ。うん。オフ。オン。オフ。エアコン吹き出し口の温度です。アイドリングでもちょっと冷えてきました。この前ラジエーターファンが壊れた時、互換モーター使ってるんで、次は純正に変えて風量アップでもっと冷えるようになるでしょうかね。
単体でファン回してエバポレーター前の吸い込みの風速測ってみます。単位を時速に切り替えて9キロから10キロぐらいですね。5枚バネの方が外した互換品モーターです。7枚バネの方は純正モーターです。羽の枚数が多いから風量も多いってことはないんで、さっき外した5枚バネ側に7枚バネを取り付けて、同じモーターで5枚バネとの風速の違いを比べてみます。
時速1キロほど風速が速くなりましたね。そんなには変わりません。純正モーターの方に7枚バネを取り付けて風速を測定してみます。互換品モーターの5枚バネに比べると時速4キロほど速くなりました。これでエアコンの吹き出し温度にどれほど影響があるのか分かりませんが、少しは変わると期待しましょう。
組み立てたんですが、ボルトが1本余りました。またばらして確認です。時々やっちゃいますね。あ、ここのボルトがないです。冷えてますね。冷たい。嬉しいです。これでまだまだ乗れそうです。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。